スカイタイガーズのレシーブで試合が始まります。攻撃シーガルズがコンベイサイドのエンドゾーン、実際スカイライナーズがフィールドゴールは失敗に終わりました。15番竹島グリッドの40がまだまだできると思います。ターンオーバーです。第4クォーター。ワイドレシーバー8番中澤剛。クォーターバック